はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロサクセススペシャル、今回は暁大附属の野手で、まあ、マウンテンなんとかのイベントを見据えてちょっとやってみようかなと、思ってます。イベント自体はねまだ始まってないんですけれども、多分もうこの動画が公開される頃にはイベントが始まってる頃だと思うので、あんまりその価値のない感じになっちゃうかな。でそもそもまだね、チカちゃんも、不具合が起きてるので、まあ、とりあえずやってみようかっていう、ところです。で、編成としてはまずその打倒をしやすくするために暁スッスをお借りして、であと金徳関係ですね、精神的支柱を、浴衣のチカちゃんから取って、であと芸術的流し打ちと切磋琢磨でコンボがあると思いますので、それはまあ佐久間くん と、大谷くんで、佐久間くんをね、確定じゃないので、なんだっけ、騎馬妹にしようかなともちょっと悩んだんだけど、二股はでもきついかなっていうところで今回佐久間くんを選んでますと、あとはストライク送球を、バレ小高ちゃんから取って、であとは怒り守ると、三本松を最後に倒して、まあ、コンボを完成させるというところですかね。あと一応なんかその筋力的要因で、東条を連れてきてます。まあ、試合で打ちやすくして、まあ、総経験点を伸ばすっていう感じですかね。まあ、まずこんな感じでやっていきましょう。東条のコツがあるのでこれは取っていきます。パワーヒッター、最終的な能力値もね影響してくるんで、まあ、それも見据えてやっていきたいというところなんですけれども、広角打法も OK、まあ、この浴衣娘3人入れるとね多分デートがマジできついと思うんで、まあ、俺はチカちゃんを連れてきて、まあ、チカちゃんあの告白をね受けると盗塁のコツも手に入るんで、まあ、一番いいかなと思ってます。どうしようかな、ここにするか打撃で、まあ、余剰を減らしていくか、まあ、こっちだな、ポイント的には美味しいから。あ、そうそうそう、あとあれか、どこのポジションがいるっていうのもちょっと確認しておきましょう。まあ、それで東条を入れたのかな、確か東条はファーストとサードがあるはずなんで。でまあ、スッスはね、特攻キャラっていうかその強化暁特攻キャラなんで、まあ、全部の追求ポイントがありますと。でチカちゃんに関しては、キャッチャーとファーストと外野で、大谷君はピッチャーと外野で、バレ小高ちゃんは、キャッチャーと二遊間、結構優秀ですね。で佐久間君が二遊間で、東条がサードとファーストという感じで、まあ、それで追求をまあ、どんどんやっていきましょうというところですかね。これはここにしようか。最終的な狙いは碇守君と三本松、六本木は早めに倒しておきたいんで、まあ、減らしていきますと。これなんて書いてある、クソ、いつも忘れる、小高ちゃんだか小高ちゃんだか、余剰減らしましょう。負けやがった、まあしょうがない、まあ、勝つとねだいぶ楽になるよね、減り方がすごいからね。余剰1しか減らないんだよね、てかコツが来ないな。1ずつはだってあと16でしょ、これもう無理だよ、もう無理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 。監督の評価まあ5くらいだったらどうってことはない、ここは寝よう。微妙な体力量だね、まあいいや、いけない。うーん、六本木養生にしておくっていうか、マジでコツが来ないんだけど、序盤でどれだけコツが来るかっていうのも重要だよね。そこら辺は本当に運になっちゃうんだけど、二宮とかもう5減らせるし、他の人たちがあれだね、やろ、違う、77 東条はね、やっぱ強いと思うんだよね、普通に。
多分今の段階だと割と下火な感じはするんだけど、俺は東条好きですね。ここどうしようか。ラッキーボーイ、いやー体力の最大値上げとくか。ま、精神的支柱の骸骨にもなるし、まあ、ムード丸自体がね大したことないんで別にコツがなくたっていいんですけど、ちなみにチカちゃんってどこまで行けば告白なの？これはなんだっけ、一回調べたんだけど今ちょっとネットをすぐ開いてないので覚えてみようかな。でしょう、あ、積極盗塁緑解くのが取れますね。お、ここはスッスとタックが絡んでるから3減らせられるね。いいね。ここの体力下がるの何気に痛いな。と一応チカちゃんも少し意識しておく。というかさ、マジでコツが来ないんだけど。これもダメだよ、ダメ。メンタルを見て余剰がいるのか。まあ1だけどね、やっとこう。こんなにもコツが来ないものなのか。これ一応進めていきますか。まあ金徳のね数とかも関係あるはずなんで。いや本当にコツが来ない、これはきつい。まあ、時間の節約をするんだったら、なんか序盤でどれだけコツが来るかっていうので、まあ、切っちゃってもいいかもしれないですね。だって今まださ、最初の登場の1回しか来てないでしょ。光守るとかも、打倒カード1になってんだけど、いつの間にか。余剰が全然減らせらんないんだよね。1の設定なんで3も減るの？お願いしますと。なんか下とかにすると体力減った気がするんだよね。まあ、ヤシマもだいぶ多いからな。余剰を減らせられるときに減らしとこう。スッスが絡んでるんだけど、スッスのさコツが来てくんないんだよ。しかも負けてるし。まあ、受けておきましょう。経験点そのものは結構高いからね。アプリの方ではね、挑戦者大谷の方を使ってるんで、一応評価上げとく。今の感じだとなんかそんなにクリスマス間に合わせるかって言ったら、怒り守くんがいるな、邪魔だな。2111とかさ、二宮はまあ倒したくないからな。まあ、三脚二宮系、こいつマジクソだな。まあ、体力回復してくれたのは結構でかい。素直に聞いてみましょう。ミート多用ピッチャー陣がもう余裕で倒せるね。そもそも余剰がいない。19、もう外野陣が、まあ、スッスはね確かに技術は稼げますよね。あ、告白来た、ギリギリできた、受けよう。まあ、断る理由は全くない。で盗塁がつかめますと。いや筋力82だけかい。そうなんだよね、そういうイベントなんだよね。一応イベント調べてきたから、まあ、あれなんだけど、小高ちゃんがいるんでやっぱこっちは優先だな。結局さ年内に2つしか来なかったよコツが。こいつの福井弁長えな。ここの20、うん、待って22、あ大丈夫か。あ、ここに来て東条1の瀬が倒せちゃうな。二宮がすんげえ上がるんだよね。追求しよう。外星
捕手、二遊間、あれこいつ外野も持ってたっけ。あー、ここは体力減ってないんで、あれ小高ちゃん外野もあんの、よくわかんねえよ。あ、小高ちゃんじゃねえや、あ、小高ちゃんかこっちだ。あ、外野も持ってるわ、色が外野あるわどこで見ればいいんだ、ここか。外野ただ全然適正はないね、適正はないけど、これ小高ちゃんいいかもしんないな。ストライク送球要因で入れてきたんだけど、追求要因としても悪くはない。これさ、まだ誰も打倒してないからさ、あれが起きないね、勝負が珍しいな、ヤビ君の評価が下がったよ。そうそうないよね、そんなこと。ここまで誰も打倒してないって、ミントはちょっと上げとこう、 D くらいにはできますか。これはここだな。こうやって打倒したところで勝負が始まるんだっけ。いや、これは無理。監督の評価もちょっとやばそうだな。16番東条か。暁すっすとか何のために入れたんだって感じだな、今のところ。あ、タックが絡んである程度減らしてはくれたけど、ここすげえ体力回復すんな。ここはストレッチと。おー、ピッチャー陣がみんな倒せるね。小高ちゃん美味しいんだけどな。スッスは誰も絡んでない。四条あと1回、きつい。回復するんで上にしとこう。東条はね、アプリではもう少し経験点高くなってるんですよね。あれ、これは何がいい、本当にもらっていいの。なんかもらえたよね、コツ。ささやき破り、結構重たいな。東条、東条が来るね。大谷くんやっとこう。外野を減らしておくのはやっぱり重要だからね。金徳不確定組が少し多めなのか。余地を倒しとく。あー、勝木スッスがいるな。ちょっとメンタルやろう。あ、二宮倒しちゃった。まあいいや。六本木が上がるんだっけ。表情上がるんだよね。試験受けも2月の3週とか。そうだね、これなんか3ヶ月その期間やって、あまりにもコツが来なかったらもう最悪切るのありだね。まあ、せめてなんていうの、時間の節約をするんだったら2ヶ月以内にスッスの追求を1回やるみたいな。1はきつい本当に。デフォルトでコツって何パーセントくらいなんだろうね。まあ、一応なんか評価が高い方がコツは来やすいっていうのはあるけど、まあ、果たしてどれくらいのものかっていう。タックが組めるようになったからコツがいっぱい来るぜっていうのはなんかあんまり感じないんだよね。まあでも後半でみんな評価が上がってきたらからコツが出始めてきてんのかな。あ、いまいちわかんないな。スッスの追求、あるけど、お怒り守くんが倒れちゃうんだよな。まあ、ここはおとなしく追求しとこう。アプリジスタとか、5になったな。これ、最初にやっときたいね、やっぱり。佐久間くん、小高ちゃん、ここだな。小高ちゃんね、バント職人だからね、バントを潰しても、ちょっとまだコツをよこしてくるんで。すげえ減った体力こんなに減るっけ。追求だな。対エース、対エースも珍しいよね。もう星とか上がんなくなっちゃったよ。マックスでどれくらいなの。
巨匠一ノ瀬。二宮は倒してあるから、いや一ノ瀬倒そう。そもそもさ、全員打倒できるのかすら怪しいよねこれ。ようやく3人目だよ。まあ怒りは上がっていい、全然上がっていい。よし、 OK。 まあ OK っていうか、で切磋琢磨ですね。で、守君はまだ倒せない。ヤシマとナナイがちょいちょい減らせられて、三本松もそれなり、六本木五十嵐、つくももまあこんな感じか。あー、やっぱヤシマナナイが高えな。いやー、どうしようかな。この二人打倒しておくか。ちょっと打倒できるときに打倒しておこう。上がった。まあ保守をね割りかし入れてるから、二宮の打倒ポイントは下げやすいのかな。少し金得、盗塁はもう2でいいでしょう。あれ、これってさ、どうするんだっけ。二重丸まで掴んでいいんだっけ。丸で止めとくんだっけ。なんか説明あったけど忘れたとりあえず丸で止めとこう。ここら辺はちょっと取っておきますか。流し打ちはまあまだ残しておきましょう。固めって誰も持ってないよね。固めは特攻なんで。バントは一応残しとく。あとなんか体当たりとかヘスラとか、対イエスも3でいいでしょ。ムードも取っておこう。ブロックとかも取る。ゲッツー崩し安いのはまあ例によって。気分屋どうする。最後に取ろう。最後にささやきは1、切磋琢磨競争心はないから骸骨が、まあこんなもんで。4月の1周、ここって赤徳が取れるんですよね。でも赤徳ってさ、そのこれどこから見んの。この総合評価が今56でしょ。一応ちょっと見てみよう。遊ぶ、じゃデートしてねえや。で DVD でいっぱい借りられるんですよね。ムードのない恋物語。怪我に泣いたスラッガーとかちょっと嫌だよね。あの 0% じゃなくなっちゃうんで。棚カッチカチって何これ、何がもらえるの。コロブザラン棚カッチカチってちょっとなんだかよくわかんないから、他にも借りる。三振濃紺って何。あ、送球か。結局ストライク送球取んないといけないからダメだよ。エラー何個借りられる。4個くらい借りられるんだっけ。あまあ対左とかは三振対左エラーハードラックになるんだ。あ、これはチカちゃんの浴衣イベントですね。上って確か結構体力が回復できた気がするけど、体力はあるんで経験点取っていきましょう。で結局今さ4つ取ったじゃん。総合力どれくらい下がった、もう覚えてない。50いくつだったっけ。まあいいや。だ結局取った方がいいのか、総合力を伸ばした方がいいのかっていうのはいまいち分かんない。大谷君コツがあるんでもらっておきましょう。概要追求します。これで終わりは終わり。ストライク送球、少しパワーを上げときますか。 C まで上げとこう。芸術的流し打ちは残ったんだよね。さよなら男。光くんとつくも、三本松、七井、八島、この二人か。こちらな、回復しながら下げようこいつマジだ、誰にも勝てねえな。せっかく射程内に捉えたのに。これはもうコンピューターに任せよう。
外野だからな、負けると外野が上がるって思ったら勝った。最後の最後で勝った。出番なしかい。あ、そうだ、これあれだ、アプリじゃねえんだ。アプリじゃねえから出番がないんだ。なるべく減りの少ない方で、つくもが倒せる、ヤシマはあと1、両方倒せないで、これで減らしとこう。まありがたいといえばありがたい、微妙にありがたい。アーテート全然進んでいかない。何が発動した今。あ、対左か多分。でも絶好調だからさ、対左は消去されてんじゃないかってことは、別のもの何かが発動したんだなってか、すげえファールになってんな。点が全然取れないんですけど。ここまで取れないか。いや今のもさ、絶対投手取れないでしょう。ようやく1本。やばいな、もう1球ボール。どうする。慣れないバントしよう。もうなんかしょうもないサクセスになってきたな。あとはまた打倒、5、7位は倒しちゃう。ヤシマも残しててもしょうがないしね。外野陣を倒すとね、誰が上がるのかっていうのいまいち把握してないんだよね。まあ、3本末が上がるのは分かる。ヤシマも上がるのか。これはいいよもう。監督評価すっげえ低そう。これ試合出れっかな。つくもはまだ倒してないのか。3本末。これなんでメンタル、そうか、スッスの練習効果 30% があるから結構もらえるね。どうしよっかな、ヤシマでもぶっ倒しちゃう。待って、あと3人になるとやばいから、ヤシマをぶっ倒すと3本松がガチでやばい。かといって3本松を減らすことはできない。ちょっとめんどくさくなってきたな。もうだって5月の3週よ、だとできないわ。これなんだっけ、ホラーにしとこう。経験点が高いんだったかな。ダメだね。いやここは3本松減らしていくか。お願いします、3本松でお願いします。こいつか、怒りのカウントも上がるし。まあ怒りはでも7減らせられるからね。スクモ、いやこれそもそも全員打倒するのが無理だ現状。はい、もうしょうがない、これはもう絶対無理だから、やっぱり最初の方にある程度コツをつかんでおかないともう無理なんだよ。みんな上がってるし、お願いします。怪我しにくさみたいなのくんなかったね。絶対くれるかと思ったらくんないこともあるんだ。内角筆打もらいましたと。まあ倒せて、あと2人、あと2人とか、あと1人だね。まあ、現実的に考えるとつくもかな。これもうね、一回だけやろう。さよなら。失敗するとね、マジで減るからね。
いやーもう絶対無理。いるか一応2人いるけどさ、まあ、ちょっとでも経験点もらっときましょう。監督評価やばいね。これ監督評価上がるんだっけ。チームメイト評価しか上がらない。やる、とにかくやる。寝たいや監督評価上がってもさ、これ無理でしょ。あー乗ってるか、ギリ乗ってるね、さっきので。でどうすりゃいいの。ストライク速球高っ。マジで速球ないと高えわ。取っちゃおう。芸術的流し打ちもなー、コツがないからなー。内角もまあ取っておくでしょう。でデート自体はあと何回、そもそもあと2回か。ここ何があるんだっけ。あー大谷君のコツかー。まあやるか、タックプラスコツだからね。走塁何番って言ってた。追求はもうしなくていいよね。もう今更スッスが来てもな。キャッチャー丸とかあんまいらないしな。デートを進めましょう。これだっていう練習がないっけ来た海にでも行っとくか。これってちなみに消化できてないイベントとかあんの。大谷くんも終わって、チカちゃんも終わったかな。まあ、デートは終わってないんだけど、これだから二股無理だよ。本当に二股無理。これで騎馬妹を入れてたら全然消化できてないもん。じゃあラストデートしますか。もう見ない。まあゲー消化できなかったよ。ここはよくわかんない喫茶店にしよう。回復する目的だったら喫茶店がいいんですけどね。あー小高ちゃんバント職人。バントは取っておきますか。まあこんなもんかな。追求はしなくていいよね大谷くん。よしレーザービーム、これも取っておこう。能力を上げるべきか、特能をガツガツ取っていくべきか、わからんな。で能力上げるのってまずそもそも90以上にしないといけないっていうのが大前提であるからね。特能って1個で何メートルだっけ。1個につき1メートルか。金徳が1個につき5メートルで、盗塁と固め打ちは取ったから、
安いやつをとにかく取っていくか。内野安打とか、まあ、もうこっち来ないっしょ。ちょっと経験点はかないといけないからね、そもそも。あ、9打ち取る。20丸のところについては、ちょっと待ってね。ちょっと開いたんだけど、わかんねえな。あー、ちょっと、読んでると、時間がかかりそうなんで。あー、守備職人ちょっと、技術が重いな。芸術的流し打ちを取らないからね、取らないといけないからね。気分やラスト。ささやきも重いな。技術がいかんせん重いのか。打開だな。一発逆転。臨床ポイントをなるべく使いたいんだよね。かく乱があったから、かく乱も取っとけばよかったか。まあ、後にしよう。負けたし、普通に。まあ別に練習だからね。これサクセス内容としてはなんか相当ひどいよね。金得取れなかったしさ。経験点6500。昔のサクセスの状態だったら、おお6500いったぜってなるんだけど、今はもうそういう時代じゃないんで。じゃあこれ取るでしょ。対左はそもそも赤くしておきたい。え、赤くなってんの今。芸術的流し打ちは取らないとね。で、ここら辺結構いいな。逆境、まあハイボールしたりや、どっちでもいいんだよ。高速チャージ、まず敏捷を吐きたい。敏捷を吐くためには技術をあんまり使わないやつ。かく乱はそこそこ技術を使うのか。後部余るな。ささやき破り、ラッキーボーイ。走塁系は、走塁系は割と掴んだんだっけ。ここら辺がちょっと上げる。一応2個にしておこう。エラー消すとかはいいや。そもそも気分屋が取れなくなったね。あとできることといえば補給を上げることと走塁を上げること。ちょっと待って、これだったら1回、あんま意味ないと思うけど、こうしとこう。113だから、まあ、能力的には何メートルわかんねえ。で1メートル2メートル3メートル4メートル5メートルみたいな感じで数えていくの。めんどくさいから、一応こんな感じになりましたというところですね。こっちは緑特能があって、エラーがあって、ムードもあるけど体当たりとか、まあ、そもそもね、ちょっと今回サクセス自体が本当にうまくいかなかったんで、まあ大した動画にはならなかったですけど、まあ、分かったことも、まあ、その反面ありますね。まず最初の何ヶ月かでちょっとなんていうの、そのコツが来なかったら諦めますというところをまず思いましたと。で、あと二股も無理っていうところかな。まあ打倒がね、やっぱり怒り守ると3本末のダブル打倒してストライク送球揃えるっていうのは、多分メートル伸ばすにはもう、ま、最低条件だと思うんで、まあ、そこら辺がうまくいくかっていうところだね。なかなか難しい感じになりそうですね。まあ、やりがいがあるといえばやりがいがあるのかなというところで、今回はこれでじゃあ終了したいと思います。まあ多分みんなこの動画を見ている頃にはもう本番が始まっていると思うので、まあ、本番の方も頑張っていきましょう。じゃあまた、よければ見に来てください。